あっちゃんです。今日はね、8月の26日金曜日、あっちゃん家の晩ご飯はイタリアン風、あんかけつくね。はい、あっちゃんの創作です。で、揚げさん、ピリ辛厚揚げのと、しそ、しそっぱで作った自家製ドレッシングのサラダ、それとね、じゃこの混ぜご飯で、残ったじゃこで酢の物を作った、それとしじみのお味噌汁、以上でいただきます。はい、ということで、いただきます。食べましょう。まずね、混ぜご飯、混ぜようかな。うまい、これは美味しい。うん、あー、美味しいね。つくねあんかけね、チーズも入ってる。ちょっとイタリアンって何か言ったら、バジルとチーズと入れて、あんをね、トリュフのブイヨンのあんあんにしたのね。うまっ、これは美味しい。うん、うん、鶏ミンチと鶏もも、あとじゃ鶏ミンチと鶏むねで作ったつくねやねんけど、めっちゃ美味しい。なんかチーズが入ってるね。美味しいな。今もあっちゃんにイタリアン作れちゃ天才ね。本場イタリアンだけどね。イタリアン創作、イタリアン風創作料理。ピリ辛な。うまっ、あ、辛い、うん、辛い。ね、美味しそう。大葉をね、大葉をつ、細かくして、で、いろんな、使ってドレッシング作って。うん、ま、市販の途中で不自然な味が一切しない。混ぜご飯もね、じゃこと、いい塩といい醤油に、昆布、これだけ。塩麹。あ、つくねも塩麹。ちなみにね。うん。おいしい。うん。あっちゃんのキッチンね、レシピ動画いっぱいあげていこう。たまってきてんね。なかなか動画作る間がなくて、やっぱりあっちゃんにいるばっかりやってまう。このつくねは美味しい。うん、めっちゃできてるくん。夕方から急にね、鶏むねとミンチがあったから、はい、作ってまなあかんわ。あっちゃんのレシピいつもそんなもん。ほって、うん、だって。これ混ぜご飯美味しいわ。一人麺じゃこが食べたかったよ。
もうの、イタリアンかいじゃイタリアンちゃうなんか鶏つくねって日本の料理っぽい。肉団子のあんかけって言ったら中華っぽい。でも味付けはイタリアン、バジルとバジルとチーズね、トリュフのあん、これは美味しいわ。しじみが煮出し出してる。おいしいな。やっぱりね、鶏胸をね、3枚でいくらかで買ってきて、いや、2枚ハムにしたから2枚余っとったね。これをうまく活用しようと思って、これが美味しい。最初まで食材買いがあらへん。今3区行こうかな。なんか、地元この辺で買うかな。月曜か火曜ね、じゃあ今くだらない感じやん。マジで、だから時に、買い物して、美味しいね。最近ね、バジルとシソがすっごいできてきてる。小ぶりやん。シソは結構一枚一枚小さいけど、バジルはまあまあ大きいのができてる。今回、つくねにバジル入れて、ね、うちのね、フレッシュバジルを入れて。で、ドレッシングにはうちのフレッシュ。シソ。で、混ぜご飯にもうちのシソ入れてる、ね。じゃあこの混ぜご飯美味しいわ。前から食べたかったね。おじゃこの酢の物、おじゃこの酢の物よう作ってくれて、ばあちゃんが。じゃあこれだけでご飯食べられるからさ、懐かしいな。何でも酢やったからやつね、一杯の好きやったから。美味しい。
もうこの美味しさを子供たちと共有しなきゃいけないけど、一個も喋ってくれへんからカメラ止めて喋りながら食べたいと思います。とりあえず一旦ごちそうさま。今日のあっちゃんのイタリアン風あんかけ、トリュフ香るイタリアン風あんかけつくね、よかったよと思ってくれたら高評価、応援コメント、チャンネル登録よろしくね。ではまたね、バイバイ。